皆様こんにちは。チョンリョンペッコ新軍ハンキジャと申します。よろしくお願いいたします。私は在日韓国人3世です。そして、韓国伝統文化の無断であるコウ・ハルコ先生の日本における最初の一番弟子であり、日本における在日韓国人としての無断の先駆者でもあり前任でもあります。私のように生まれも育ちも日本で、韓国の、無断の文化や神のことが分からずにお困りの方、知らないままに、韓国の他の無断の先生たちに世事探知をもらいなさいとか、無条件であなたには神が降りてるから信仰を受けなさいと言われた方、その他亡くなったご先祖様たちのことやいろいろな、悩みを持たれている方、一人で悩まずにいつでもご相談ください。今まで数多くの相談を私は受けてまいりました。今日本で韓国から出稼ぎに来られた無断の先生たちに被害に遭われた方たちが本当に後を絶ちません。私を日本の無断として、日本における在日の無断として先駆者にしてくださった韓国伝統文化の無断、最高の無断である私を日本の、無断として、日本における在日韓国人の無断として先駆者にしてくださいました韓国最高の無断、コウ・ハルコ先生と共に一緒に紐を解いてまいりましょう。本当に一人で悩まずにどんなご相談でも受けますので、一度ご連絡ください。お待ちしております。昨日来ました。はい、エクソシストの、あの放送のために、収録のために参りました。表情が非常に밝아보이시는데気分が非常に좋으신가봐요。はい、とてもいいです。はい、先生に만나니까、はい、気分が非常に좋으신가봐요。もちろんもちろん、あっか잠깐얘기했던이번에아직도사기당하시는분들이많다고하셨는데그거얘기잠깐할수있어요？네，私の相談者の方で、10人相談の方が来られたら、ほぼ9人は、そのうちの9人は、過去に無断の方に騙された、あ、そういう方も本当にもうそういう方ばかりで、もう一度、立て直してその紐を解いて、苦をしないといけない、紐を解かないといけない、もう本当にそんな方ばかりです。もう皆さん、もうお金だけの問題じゃなくて、過去に自分が辛くてしんどくて悩みを相談できなくて、そしてこれは普通じゃないなと思って無断に相談しに行ったのに、でその無断っていうのはやっぱり神様、神様を模視していらっしゃる方だから、ごめんなさい、一般の方というのは神様を模視している無断っていうのをその方たちが言われた言葉に本当に従います。なぜかと言ったら、神がいらっしゃる、神の声だ、そう思われるからです。本当にそれで、ずっとそれを信じたままで来られて、皆さん今もう本当、もう本当の本当に大変な目に遭われてます。いつもな、もう嘆かれる方ばかりで、先生どうしたらいいですか、先生私はこういうことがありました、本当過去に、過去の自分を見てるようで、私も過去に何にも知らなかったから、ですがもう一度皆さんに、あの本当に心から申し上げたいのが、私も過去に辛いことたくさんありました。もうこれで終わりなのかなとか、いろんなことがありました。だけど私の場合は絶対にこの道を切り開いていく、切り抜いていく、そして私自身無断であるので、神を信じて、ずっとずっと神を信じて祈りを捧げて
いつかはこの道というのが開ける、この悩みというのは神がいらっしゃるんだったら解決できる、そう思って信じて今日に至ります。だから決して諦めることなく、一人で悩まず本当に相談にいらしてください。ちょうどえんなれカゴがいそそくれどちぐのむぬろよろそせろきりせろきりむぬろよろそちぐちぐちぐちがよぎいすにかポギアナジマルゴポギハジマルゴ신이는믿어도있으며끝까지열으니까근데피해자들이는신이못오는사람이니까믿어도있어서무단들이는그러니까너무힘이들어서근데제처럼저도옛날에는옛날에과거가있으니까제3단자피해자도똑같은마음이똑같은마음이그러니까절대포기하지말고한번소당3단오세요예아소단사니고라레르카타와에もちろん、私の、神のお母さんでもあるコウハルコ先生、コッチュンジャシオモニのファンの方もいらっしゃいますし、コッチュンジャシオモニが、私に、神を下ろしてくださったから、その信用というものもあって、この先生だったら間違いないと言って来られる方もたくさんいらっしゃいます。